の者を守る盾となれ。かの者に力を。俺は強くならなきゃいけねえ。でも最後くらいはいいかもね。地獄にはバルダとハゲもいるだろ。これで漂流兵。一息ついてる暇はね。しかし、心配はいらないわ。どこだかわかっ。帝国の逃げた先。ツインキャッスルか。この船の行く先です。そうだな。よし、目標、ツインキャッスル。調子が良かったみたい。帝国軍4将軍のうち遠流兵団の将軍バルカスと漂流兵団の女将軍イメルダは敗れ去った。エグベルトの魔力